ロッテ阪神どうなってます？ロッテ阪神ゼロ、ゼロゼロということは、ウィルカーソンやっぱり僕が見込んだ通りの素晴らしいピッチャーであったことには変わりないですね、うん、ウィルカーソンはバースみたいな、あなたがバースってバースは山の時代におるかと、はい、それはウィルカーソンです、あのヒゲの、うん、あれはもう素晴らしいピッチングしてます、うん、阪神ホームラン誰が誰がホームラン打ったんですか？佐藤テル、テルアキホームラン誰から？佐々木、佐藤、え、そのスタッフの88は何ですか？背番号88、背番号88言ってください、言ってください。佐藤テルアキ、阪神の、あ、増田から打った、ロッテの抑えの増田ですよ。600試合達成した、今年600試合達成して、ロッテでいうと、千葉ロッテでいうと村田上司さんに次ぐ2人目の600試合達成した抑えです。バリバリの佐藤が打ったんですか、これすごいですね、まっすぐをちょっと見てみたいんですけど、佐藤